9月25日6時52分、岡山来てみましたけど、なんか思ったより足場が狭くて作業やっとると釣りやりにくいような感じですね。なんでやらないと無理できると思うんですけど、当たってるダメだよ。全くネクラできたらやっぱりダメだね。まあシーズンがシーズンなんで、もうちょっとほどろに乗ってればあれなのかもしれないけど、これはやばいな。4時間かかってきたね。8時17分、岡山県一部釣れました。魚なんかわらわら出てきたよね。そんなことね。そうだ、岡山2枚に行ってしまうのね。終わった。4時間かけて2時間2枚釣れた。岡山3枚目が岡山3匹目、まあまあの方。ぐらいかな。岡山県3匹目。岡山。
にかかるか。どうしようか。ゴミかかると目印がいた。よいしょ。よいしょ。山4匹目。小山4匹目。お前ね、ちっちゃい。よいしょ。よいしょ。ちっちゃいけどよろしく。よいしょ。小山5枚目。ちっちゃいけどよく引く。よし。よしよし。小山5枚目。6枚目岡山。よいしょ。6枚目岡山。7匹目。岡山7匹目。岡山7匹目だぞ。ちょうどいい貝だよね。だけど楽しい貝です。キヌーラみたいだけど20代おらんな。でもよいしょ。あったかった7枚目。岡山8枚目。
うまいんだ。よし、大きい、うまいね。よいしょよいしょ、1枚目だ。タイなのこれ。タイじゃねえよ、やっぱりシーバスだった。シーバスやな、やっぱり。あんなアベルとかシーバスというかセイゴだね。セイゴちゃんでした。あ、抜けた。10匹目が抜けた。あ、ちっちゃい。やばい。これはノーカウントだ。ノーカウントくんでした。